したが生きて戻って境取りでも手に入った。ようやく大鷹を相手に渡り合える。行き先はつかめたか？まだだ。でもいいことを知った。留守の間、大鷹が樹脂に当てた文を手に入れた。ある侍を生け捕りにしたいようだ。名はあったか？いや、でも誰のことかは見透かせる。わからないのは、なぜ大鷹はあんたを生かした？一度大鷹は俺を捕らえたが、逃げられた。やり残したことがあるのだろうな。隠してることがあるようだね。フカ、ジン、大鷹は見つからずじまいだったが、猛虎の石膏に出会わせたんだ。奴らこっちに向かってた。崖には猛虎が大勢いるぞ。隠れ家には見つからずに入ったが、遅からずここが見つかっちまう。復讐であろう。我らは戦船を沈め、クンビシを切り伏せたからな。船で逃げるしかない。二度と故郷を取り戻せなくなるぞ。死ねってことか？奴らを集落から離し、陸で戦おう。多勢に無勢だ。侍との戦では地の利を生かしたはず。不意打ちはどうだ？俺たちがよく知ってる地で。木田触れの村。策は？天蔵、皆を集めな。すぐに立つ。幾人か先に行かせた。猛虎を木田触れに釣り出してくれる。不意打ちの備えも進んでる。村の者はどうする？もぬけの殻さ。人斬りが滅ぼしたからね。父は民をなで斬りにしておったの。己はただ見ているだけであったな。ヤグラだ。この地を見渡そう。猛虎はここに釣り出される。だけどどこから来るかはわからない。見込みのある地に人を置き、我らは馬上で控えよう。伸びを止める手立てだな。待ち受けて撃つ。人を置くにしても広すぎる。どこがいいんだろうね。父のように罪なき民を殺すつもりのようだな。林だ。あそこに巣人忍ばせよう。戦船から奪ったのろし筒が使えそうだな。猛虎を見た刹那に打ち上げさせる。いい合図になるね。あばら屋と蔵に人を隠せるか。村の者が隠れた場所、おののき叫びながら。猛虎が近寄らなかったな。騎兵で税の脇をつき、腕ずくで寄らせる。あそこはどうする？この村の者は己の父を見た刹那に死ぬ定めを悟ったはずだ。村人が退却した地。おい、今何と言った？いや、兵が不利になればあそこに退却だ。ありもので補っておいた方がいいね。おのおのを配置へ。我らは後方だ。己の父はこの地で恐怖をまき散らした。己が防げたはずの恐怖を。配置へ急ぎな。猛虎を見たら合図を。ここの村人が退却した時見てたな。あの鬼のような仕打ちも。あれが鬼だと？丸腰の村人が残らず殺されたんだぞ。兵を隠しておったからだ。無実の連中もな。奴らに戦の作法などなかった。不意打ちや罠で大勢を殺し、寝首までかいたのだ。だからどうした？身を守ったまでだ。この村の出の友がいた。あの戦で首を切り落とされて、探し当てるのに7日と7番かかった。辛かったであろうな。どの口が友の首を探し回る辛さ分かるわけがない。酒井が何人殺したかは知ってんのか？あまただ。俺が止めるべきだったが。止めなかった。だから他の奴が止めた。俺の目の前で助けられたはず。なのに。なのに。来たぞ。馬に乗れ。来ました、奴ら。
敵だ。天蔵、陣、続け、一息に行くぞ。不利になったらここに戻ってくるんだ。小勢が残って守る手はずだ。父を殺した者と共に戦う。父は悲しむぞ。来たぞ、正面。このまま突き入る。幸先は良い。合図、宝庫が来てるんだ。よし、馬に乗れ。ああ、昔を思い出せ。深は楽しんでおる。かように侍を殺したのであろう。急げ。猛虎をもてなしてやるぞ。早くだろう。火車に乗せてきました。よくやった。フィム、ミロ、来たぞ。ハルを狙え。全て倒した。今のところ滞りない。あの有様は忘れられぬ。人の生き地で土が赤に染まっておったの。さあ刮目してみよう。
酒井忠の所業を人斬りの戸川を黙れ。今度は西からだよ。いつまで続くんだ。行くぞ。大事ないか。ああ急ぐぞ。負荷後ろの守りは整ったか。今少しかかるはず。ここで猛虎をとどめねばならん。待て、合図が止まった。静かすぎる。ここを任せた奴らもどこに消えた。不意打ちか。調べてみるぞ。猛虎に捕まったのか。下がれ。俺が忍び込み奴らの隙をつけ。外してやる。逃がしてやる。ありがとうございます。恐ろしかった。また合図。四方からだ。大鷹族が動いた。数が多すぎる。勝負にならねえ。ここまでか。お主ら馬に乗れ。櫓まで引け。そこで迎える。ジン先駆けろ。下がれ。一度引く。助けるぞ。
押し戻す。戦え。一敵を倒せ。一騎を守れ。一騎を守れ。お前は死ぬのが衆生のためだ。ジン、お前は死ぬのが衆生のためだ。覚えがあるぞ、父上の仇。幻だろう、大鷹の毒だ。もう一度唱えてみろ。その首切り落とす。やれよ。この土は人の血を好む父上様が吸わせたからな。救おうとなされたのだ。父上のことをなぜ黙っておった。俺をたばかったな。騙してたわけじゃない。酒井忠は敵だったが、あんたとは、なぜかようなポンプな父を害した。知らねえよ。運だ。酒井は何十も切ってぶっ倒れた。足を折ったんだろうな。俺はとどめを刺しただけだ。俺、さっさと殺せ。いや、まだだ。父上を戦場谷に誘い入れたのだったな。同じ手を大鷹に使う。俺たちだけじゃ無理だ。深と話せ。谷で落ち合うぞ。あんたの素性を隠しきれないなあ。分かってんのか。構わん、全て明かせ。俺の名も息のため戦うことも、父上とは違うことも。さなくは己を斬っていた。